おはようございます。今日は呼ぶ記最後の章に入ります。非常に喜んでますね。今日はジョシア先生によるメッセージです。42章、やっと最後まで来ました。これは歴史的な時刻ではないでしょうか。神様が私たちに呼ぶ記のことをもっと教えてくださったことは本当に嬉しいです。今回、今年ですね、呼ぶ記を読むときに、本当にたくさんの、ひらめきがありました。私たち、もっと自分のこともして、神様のことももっと知ることになります。秘められたことも、もっとたくさん分かるようになりました。これらのことをすべて神に属します。私たちは被造物として。私たちは被造物としてどのようにこの世界に直面するか。実は私たちこの世界にはただ一つ小さい部分だけです。自然の中には私たちただ小さいものなんです。ヨブが、神様との、会話の中で神様はいつも言われました。あなた何してますか、あなたは何できるかと。実はヨブは何もできません。あなたは獅子のことを養うことできますかと、あるいは他の動物を養うことできますかと神様が質問されました。あなたはカバに対してネピアちゃんに対してあなた何ができるでしょうか、あなた何力あるのでしょうかと。カバとネビアちゃん、かつて非常に大きい動物ですね。今日の翻訳の中では、今の動物でどのような動物、実際どのような動物か、みんななかなか分かりにくいです。私たち何をしているでしょうか。私たちはただ自分が本当に小さいものであることしか分かりません。たくさんのことを私たち理解できませんことを悟りました。これらの言葉は今日がヨブが神様に対して応答したことです。これからその御言葉を見ます。私は非常に嬉しいです。神は私たちに啓示して呼ぶ記を理解することを導いてくださいました。今日は、もう一度神様が呼ぶに対しての、その語りかけをもう一度見てみましょう。40章、41章も見ます。私のトピックは非常に大胆な言葉を持ちますけれども、私の目があなたを見ました。私は自分のことを避け進みました。私は自分の目であなたを見ました。自分のことを避け進み悔いていますと、というトピックです。5節6節のことです。それはヨブの話のまとめです。一番重要な2つの、言葉ですね。今私は自分の目であなたを見ました。私が期待することは得ることになりました。しかし私は自分のことを避け進み悔いていますと。なぜでしょうか。彼は神様を拝見して喜ぶはずですけれども、もちろんそうです。しかしそれだけではちょっと深みが足りない。彼は神を見て、自分の目で見て非常に喜びました。しかし彼は神を見ながら自分のことも見えました。私たちは本当に神様のことを
知ることによって自分を知ることになります。自分を知ることによって神様を知ることではありません。私たちいつも自分の立場で神を見る、神のことは理解できません。実は私たちいつも神様の立場を立って、自分が神様のように語り、自分が神様のように行いして、この世界はすべて自己中心になってしまいます。愛と優の関係の中で、私、あなた、彼、この3つの関係の中に、私、あなたと彼の関係の中に、私が神となりました。私と神の関係の中には神があなたとなります。私と他の人との関係は私と神の関係の中に関係します。私と神の関係は自分が、自分が中心を立って神様を見ることになります。それが私たちの問題です。ヨブは、最初の話は自分が神の立場を立って神と話されました、話しました。彼は潔白な人ですけれども、悪いことから遠ざかっていましたが、彼は彼は神様の立場を立って語ったんですよ。ですから神様の、ヨブに対しての話にはヨブを責めました。彼は神を、主役で 見たことではありません、しませんでした。でも彼は潔白でまっすぐな人、神の目には彼はまっすぐな人、悪事から悪いことから遠ざかりました。彼は もちろん罪があるんですけれども、友達友人が言ったその罪ではありません。でも彼は神様と並ぶことはできません。友人の話ではヨブが非常に傲慢であると。ヨブは苦難の中に二番目の立場で見なければなりません。要は神様は一つの立場として、で彼は二番目の立場として見ませんでした。ヨブは被造物として神のもとに服して神様の御心を成就していくように成就していくような立場で、話しませんでした。ヨブは神様は2回とも神ヨブに話されました、語られました。あなたは勇士のように腰に帯を締めようと。この言葉は本当に私の心に入ってしまいます。ジョシア、あなたは勇士のように腰に帯を締めようと。兄弟姉妹の皆さん、独一の兄弟姉妹の皆さん、私たちは勇士のように自分の腰に帯を締めましょうと。兄弟姉妹、私たちたくさんのことわからないですけれども、しかし神様の御心は必ず成就していきます。私たちは理解できませんけれども、すべて神様の御心に従って成就していきます。ですから神様は私たちに語ってくださいました。勇士のように腰に帯を締めなさいと言いました。神様はヨブを使わして苦難に使わしました。それは神様がヨブを尊いものと見なされたからです。神様はサタンに言いました。あなたは私のしもべヨブのことを心にとどめますかと。誰もヨブに並ぶことはありませんと。神様は本当にヨブのことを高く見られました。でもヨブは被造物でありますね。神様はヨブを使わしてサタンとの
サタンと戦いの中に使わしました。ヨブは自分その状況の中にあることを知りませんでした。自分が戦い、霊的な戦いにあることは分かりませんでした。彼は友達と論じ合いました。なぜ、正しい人が苦しめるのか。私は正しい人なのになぜ苦しみ受けているか。で、友人は言いました。あなたは罪人だから、あなたは、罪ある人ですから、その災難を受けますよと。でもヨブは違う、違う、私は正しい人だ。私は義人だと。私は滅びにしても、私は自分の立場を固く保つと言います。私は暗闇にいても、私は正しい人だと言ってます。あなたたちの言葉は虚しいと。あなたたちの言葉は間違っていると、ヨブは言いました。でも、友人は言いました。もしあなたは罪人じゃなければ、なぜこのような結果になるか。と友人が言いました。でも、ヨブはもう一度言います。私は罪人ではない。私は正しいと。私は自分の目、神様と神様の顔を合わせたいと。私は死んでも神様に歌いたいと、ヨブは言いました。彼は神様に、私はたくさんのことを理解できませんとは言いませんでした。彼は秘められたことを知りませんでした。霊的な領域で起こったことを彼は知りませんでした。彼は自分の義をしっかりつかみました。私は正しいものだと。なぜ私はこんなに苦しんだのかと。なぜでしょうかと。私は神様に質問しなければなりませんと。ヨブは言いました。彼は神のことを第一章にあること、立場にあることを彼は理解できませんでした。彼はいつも自分を中心で物事を考えました。そして神様は嵐の中からかヨブに語られました。神様の表しの中で彼はひれ伏して神の前に自分のことを見ました。私はただ創造されたものだとこと分かりました。彼は自分が神の立場ではなく、神は第一で自分が第二の立場を立たなければならない。私はただ人間で非常に責任のある人間です。人間だと分かりました。私は責任のある人、天地を作られたお方、私の前に、私の周りに囲んでくださって、飾ってくださいます。主は私たちのことを非常に大事にしていること、彼は悟りました。私、本当にささやかなもの、神様の語ってくださったことを私、全く理解できないのに、神様が私に語りかけた。彼は自分のことを見ました。そして神様のことを見ました。ですから、最後の言葉、私の目があなたを見たと。私は自分を蔑み、悔いていますと。で、彼は何を悔いていますかと、後ほど説明します。今、御言葉の中に入りましょう。42章、3段落に分けます。第1段落、ヨブが神に答えた。一節、ヨブは主に答えた。あなたにはすべてのことができること。どのような計画も不可能ではないことを私は知りました。神様はヨブに語りかけました。私とあなたの間に。最初は神様は答えられました。誰が
知識もなしに言い分を述べたのが、摂理のを喰らいするこの者は誰かと。40章40章2節、非難する者が全能者と争おうとするのか、神を責める者はそれに答えようと。神様はヨブを使わされました。サタンと戦いに使わされました。あなたなぜ摂理の暗くする、その知識もない言葉で私の、御心を暗くするのかと。でヨブは今答えました。あなたの計画は不可能ではない、あなたは何でもできると。で一体ヨブは何を悟ることができたんですでしょうか。神様の大いなる力ヨブは見ました。神様はヨブに語りかけた。あなたは勇士のように腰に帯を締めようと。なぜこのように語りかけたか、つまりヨブはあなたはたくさんのことわからないです。私の御心は本当に深いけれども、あなたはどれだけわかるか。神様はあなたに問いかける必要はありません。神様の定め、神様の決断、あなたにあなたの意見聞かなくてもいいですよ。兄弟姉妹の皆さん、私たちはいつも同じ状況はありますね。私たちは権威者の決断に対して、いろんな、非難をします。いろんな異論を責めます。権威者の決断、私たちいつもなんで私の意見を聞かずに、決断したか。なぜ私の許可もないのにあなたが、その権威者、なぜあなたが、決断したのかと。人々はいつも私自分が第一の立場として、第一章の立場として、物事を考えます。ヨブも同じようです。ヨブは理解できませんでした、神様の決断について。それは実は私たちの問題です。神様はヨブに質問されました。あなた何をしているんですか。ヨブは答えました。あなたにはすべてのことができること、どのような計画も不可能ではないことを私は知りましたと。どんなこともあなたの御心を妨げることはできませんと。でもヨブは非常に喜んでこの言葉を言いました。なるほど、私はすべてのことは分かりません。神様、あなたの御心は非常に深いことであることを私は知りませんでしたと。あなたにはすべてのことができること、どのような計画も不可能ではないこと、今私は知りました。あなたが私に問いかけして私の許可を得た上で決断する必要はありませんと。あなたは私の許可を得て私をサタンに使わした必要はありませんと。あなたはまあ今出てもいいよと、まあ、あなたの許可を得てから神様が行動する必要はありませんと。ヨブは分かりました。ヨブはすべてのことを失ってしまいました。十二のこともすべてなくなりました。すべての財産もなくなりました。ヨブ、あなたはこういうことをまず計算してみて、もしこれでも良ければあなたを使わしますよと。神様はそんなことをしませんでした。ヨブに望んだこと、ヨブは答えました。あなたの顧客は不可能ではない、私知識がないですけれども、説理がないこと、あなたの御心を邪魔にすることはできませんと。
ヨブは神様を見て神様を知ることになりました。自分のことも知ることになりました。そしてもっと知恵得ることになりました。この言葉を語ることができました。あなたは権威者に対してこのような言葉を言えるでしょうか。これが知恵が必要です。私いつも小若の人々におすすめます。私の権威者に対して私が重要大事であること、大事で見ていること、人たちに対して、彼らの子供に対して、私は考え方違くても、私は見方違くても、私はもちろん言いますよ。権威者は私はこのように考えますよ。でもあなたの決断はどうでしょうか。もしあなたの決断は私と違くても、私は受け入れますよ。私は聞き従いますよ。私はその言葉を降参しますと。私は自分の弟子に対してもそのように教えます。あなたはマーケットプレイスに、あなたはボスに対して、権威者が正しくないと思っても、それは違法ではなければ、利益関係のことだけであれば、あなたの意見述べても権威者は自分の計画のまま、自分の心のままに言ってもしても、あなたはそれ従った方が良いと私は思います。なぜなら違法なことじゃなければそれでいいです。さらに、私たちは、下の人として、私の立場で、言うべき言葉を言って、そして従順すること、これは御言葉の教えです。相手は私のこと聞かなければ、それは向こうの問題です。あなたは彼の責任を取る必要はありません。もし彼の行い間違ったら、神様が彼と清算するのです。あなたではありません。私たちは下の人として聞くべきです。私たちその言葉を聞いて、相手はダメですよねとか、他の人々に、権威者は本当にダメですよとか、そのことを言うと、それはあなたの問題になります。主が私たちのことを助けてくださいますように。私たちは知恵で話しなければなりません。主よ、あなたのご計画は必ず成し遂げられます。あなたは本当に神であると、あなたは言われます。知識もなしに摂理を覆い隠すものは誰かと。確かに私は自分の理解できないことをつけてしまいました。自分では知れない、あなたにも不思議なことを。確かにあなたは素晴らしいこと、あなたは屈すし、私はあなたは不思議であること、私は全く理解できませんと。41章、主はカバのことをヨブに言いました。カバのことですけれども、神様は言いました。あなたはその強い力でその意見を衣として身にまとうことはできますか。ヨブ、あなたはそんな力持ちますか。40章9節、あなたは神のような声で雷鳴をとどろき渡せるのかと。あなたは自分のことを救いますか。もちろんできませんよね。なぜでしょうか。あなたはカバよりも勝っているか。15節、さあカバを見よ、これはあなたと並べて
私が作ったものです。カバはどういうものなのか、非常に強大な、動物ですね。恐竜であるかもしれません。24節まで、書いたものですけれども、非常に強大な動物です。私はカバもあなたも作った。あなたはカバより勝ってますか？それは地上の獣です。あなたはエビアタンにより、その勝っているか？あなたはすり上げるレビアタンを釣り上げることできようかと。わなわでその下を押さえつけることができるかと。中央には、クロコダイと、言ってますけれども、原文にはレビアタン、それは古いヘビのこと、それはサタンのことを指しています。地上の強大な獣、あなたはそれを征服することができますか？霊的な業界にいるサタン、あなたはそれを、打ち勝つことができますか？そして、41章、レビアタンの力について書きました。誰がそれの前に立つことができるでしょうか？41章、10節。それを起こすほどの凶暴なものはいないと。誰もそれを起こす人はいないと。25節。それが起き上がると力あるものも落ちけつき、おろおろして逃げまとうと。勇士でさえレビアタンを起こすことはできません。33節、33、34節。地の上にこれと似たものはなく、恐れを知らないものとして作られた。高いものすべてを見下ろし、誇り高い獣すべての王である。その獣は非常に強大なもの、高いものであると。すべて高いもので、であっても、その獣は彼らのことを高いものでも見下ろしと。彼は海の中の獣、それは蛇のこと、それはサタンのこと。海の中で暗闇と死を支配する獣です。すごく誇り高ぶるものです。ですからレビアタンのことですけれども、もう一つの訳はサタンとも、訳されました。ですからなぜ神様はヨブに語りかけた、あなたは勇士のように腰に帯を締めようと。地上の勇士は誰でも神、そのサタンの前に立つことはできません。でも地上ある人ヨブが、あなたは勇士のように立ち上がって腰に帯を締めて、地上の獣、海の中の暗い獣、暗い力を支配する獣、サタン、あなたの敵に対して戦わなければならないと。誰もそれを起こすことはできないですけれども、霊的な領域でも誰もその獣を打ち勝つことはできないですけれど、しかしあなたはキリストを代表してそれと戦うことができます。あなたはサッソリを踏みねじ、そのサタンを
あなたの足元に踏みねじることができます。さ、ヨブはやっと分かりました。霊的な業界はこんなこともあるか。神様のこと、御心を今分かった。なるほど、なるほど、神様は私を勇士のように腰に帯を締めなさいと。サタンと戦う、買わなければならないと。なるほど、それは素晴らしいご計画です。私には理解できませんことだと。4節、さあ聞け、私は語る、私はあなたに尋ねる、私に示せと神様に言います。ヨブは言います。私の言葉を許してください。私の前の言葉は、私は自分がわからないことでした。私は全く理解できません。なぜ私、あなたはこんなに愛するのに災いに直面に、まあ、望んだかと。友人が私、罪人だと言いました。彼は私、本当に無知なものであること、あると今分かりました。私が知識もないのに、あなたに言い分を歌いました。あなたの御心は不思議で、私は分かりませんでした。今私の言葉を聞いてください。あなたに尋ねます。私に示してください。私何を聞きたいか、私の言葉何を話したらいいか、今私は分かりました。あなたは私を勇士として使わした、この戦いに使わしたこと、私は分かりました。しかし私は力がない、私は何も知らないでした。私はあなたの器としてなりたい。今私に語ってください。私に示してください。私はあなたに尋ねます。私の言葉を聞いてください。私はあなたにのことを信頼します。私はあなたのことを信頼します。この戦いをするために何が一番重要なのか、サタンの害ではありません。私が失ったことではありません。一番重要なのはあなたと私の関係です。かつて私は理解できませんでした。でも私、かつてわからないでも、わからなくてもあなたの関係をしっかりつかみました。ですから今日まで歩んでも、私はあなたの関係を大事にしました。今戦いに出しますけれども、助けてください。私はあなたに尋ねます。私に示してください。私は本当に弱いものです。私は全てのことを全く分かりません。ただあなた、私の助けです。ただあなたの右腕が私を助けることができます。私の腕は私を救うことができません。カバー、私打ち勝つことはできません。空の星、私を数えることはできません。私はその海の水を、境界線を越えないように指示することはできません。私は星の位置を設けることはできません。星の走る道は私定めることはできません。サタンのことは私もちろん打ち勝つことはできません。しかし、もし神様、あなたは私を使わして、勇士として使わして、サタンと戦おうと御心であれば、私は従います。私はあなたに願います。私に示してください。私はあなたのことを耳で聞きました。今嵐の中で、私
私の目であなたを見ました。さらに私自分のことも見ました。私は本当に弱いもの、ふさわしくないもの、私は知識がないものであることを今悟りました。私今自分の目であなたを見ました。それで私は自分を避けすみ食いっています。塵と灰の中で、これが対比であることですね。神様、あなたは何とか素晴らしいお方、何とか栄光のあること、私今見ました。見えます。私は自分が非常に小さいものである。私は自分のことを避けすみますと、私は塵と灰の中で食いていますと、私は自分のことを避けすみますと。神様、あなたはこんなに私を大事にしています。私を戦いに差し出されました。しかし私は知識もなしに説理を言っています。私は自分が正しいと思いました。私はあなたのことを降参しませんでした。あなたを信頼してこの戦いに出たことはありませんでした。神様、あなたは私のことを本大事に見てくださいました。私を選んで私に差し出されました。しかし私はあなたの御心を理解できませんでした。私は本当に悔い改めます。私なぜ勇士のように自分の腰に帯を締めませんでした。なぜ私は知識のない言葉を言ってしまいましたか。あなたは私をその戦いに差し出されましたが、私に許可はなぜ得ないのに私を出したのかと、私はなぜ自分のことを大事に見てあなたに服することができませんでしたか。なぜ私は言えない、この世の言葉は言えないか。神様、私本当に苦しいこと、私救ってください。私はあなたの御心わからない。友達は私が罪人として見た。私は非常に苦しい。神様、私を救ってください。あなたのこと必要ですと、なぜ私はこのような態度であなたに話しすることができませんでしたか。なぜ私は彼らと友人と討論したか、彼らと争ったか。なぜ私はあなたが私のこと悪く扱ってたと思ったのでしょうか。私は自分のことを避けすみ食いていますと。教会姉妹の皆さん、私たち人間としてヨブは神様を見た後に得た知恵です。神様を見た後に得た謙遜さです。謙遜とはどういうことなのか。神を神として見て、自分は被造物として見なければなりませんということです。神は第一、自分は第二、第二であること、自分が宇宙の中で第一であることではありません。あなたは被造物です。あなたは創造の主ではありません。これがへりくだることです。創造者は非常に偉大なお方です。私たちはただ被造物の中のただの一つのものであるんです。しかし創造物は私たちのことを大事に見てくださいます。私たちはささやかなものですけれども、創造物は、創造主は私たちを非常に大事に見てくださって、主の似姿を私たちに与えてくださいました。でも私たちは自分が神の立場だって神の役をしてる、してすることはできません。私の言葉が正しいと、私の言葉で行わなければならないと、あなたの許可を得て物事を起こることじゃなければなりませんと、そういうわけではありません。自然の再会は
突然来ます。私たちはコントロールすることができません。小さな交通事故だけでもあなたはコントロールすることができません。事故ではあなたはコントロールすることはできません。私たちは今日が得て神様が行うことではあります、必要はありません。私たちは神様の御心を従順しなければなりません。従順するのは、服従するのは私たちは神様の御心のもとに服従することです。それは神様を神として見ることです。ヨブは言いました。ヨブは言いました。私は今あなたのことをして私は従順しますと。ヨブは神様に一つの条件をつけました。私はあなたに尋ねて私に示してください。私は今勇士のように腰に帯を締めます。主よ、私に示してくださいと条件つけました。これが私たちは人間として持つべき知恵であることです。ヨブは今60歳あるいは80歳、真ん中数字を取ると70歳でもかもしれない。私この御言葉を読んで非常に感動しました。私もそろそろ70歳になります。今年私70歳になります。ヨブを通して私はもっと神様の御心を、神様のこともっと分かるようになり、私自分のことももっと分かるようになります。ヨブの御言葉ですけれども、まとめの言葉で、私は自分を叫すみ悔いていますと。かつてヨブは自分が正しいものだと言いました。今悔いてます。彼は神を見て自分のことを見ました。それが知恵であることです。第2段落、速やかに読んでみましょう。第2段落、ヨブ記最初の御言葉もあったんですね。そして聖霊様がの導きで、最後まで書き記してくださいました。42章7節から9節、神様の決断。神様はヨブと語りかけた後に、友人にも語りかけました。私の怒りはあなたとあなたの二人の友人に向かって燃える。あなた方が私のしもべヨブのように私について確かなことを語らなかったからだ。ヨブの言葉はあなたたちより勝っていますよ。神様はエレファツと他の二人の友人に怒りを燃えたと。友人はヨブに言いました。神様があなたに怒りを燃やしてますよと。結果として神様が友人に対して怒りを燃えました。皆さんよく気をつけなさい。あなたの裁きで裁かれます。あなたの計りで計されます。あなたは人々のに対しての裁きはあなたもこの世に裁かれます。これが知恵であることです。みんなよく理解できないとは思いますけれども、私今御言葉を説明していますけれども、自分でも完全に理解できていませんと思います。神様はヨブの友人に対して怒りを燃えました。友人がと、そのヨブに裁いたように神様も友人を裁かれます。人々を裁いている人は自己中心です。宇宙の中で彼は第一として立場を立って話しています。彼は、裁いている、
人の立場を立って、あるいは、その本意の、その、その立法の、裁く者の立場を立って裁いているんですね。私たちは間違っています。私たちは罪人である。私たちは裁くものではありません。みんな罪人ですから、みんな自分の罪に責任を取らなければなりません。神様は言われました。ヨブはあなたたち、あなたたち友人の話より正しいと言っています。神様は友人に対して怒りを燃やしました。神様はヨブのことを喜びました。神様は語ってくださいました。あなた方、今、お牛7頭と羊7匹を取って、私のしぼめ、ヨブのところに行って、自分たちのために、全種の捧げ物を捧げよう。私のしもべ、ヨブがあなた方のために祈る。あなたは、私は彼の願いを受け入れるので、あなた方の愚行を報いるようなことはしない。あなた方は私のしもべのように私について確かなことを語らなかったか。繰り返して言いますけれども、私は自分のしもべ、ヨブのことを喜んでいます。私は彼を用いてあなたのために祈りますと。正しい人の祈りは効果があると。そして彼の祈りを聞いて、私はあなたたちに、あなたの、たちの愚行に報うことはしないと、主は語られました。そしてその3人の友人は神の御言葉通りに行いました。そして神様は、ヨブの願いを受け入れました。繰り返したんですけども、御言葉を、主はヨブの願いを受け入れましたと。そしてつまりヨブは祭司のようにと友人を、その使いました。それは知恵である。彼が神様に喜ぶところはここにあるんですね。ヨブは友人のために祈ることです。サタンに使わして、自分の友ヨブを攻撃した友人たちが、ヨブが彼らのために祈ってあげました。ヨブの祈りは、彼は神の子供であることを表します。神は全うされるお方です。火は正しい人でも悪い人でも照らします。ヨブは自分の友人のために祈って、神様は彼の願いを聞き入れました。これはヨブが神様に喜ばれるところです。10節から17節、第3段落です。神様は大きくヨブに報いました。10節、ヨブがその友人たちのために祈ったとき、主はヨブを元通りにされた。さらに主はヨブの財産をすべて2倍にされた。まあ、たくさんの財産ですけれども、あとたくさんの人々が、彼に物を与えました。金とか与えました。まずヨブは、すべての人との関係を回復できました。かつてヨブはたくさんの人に攻撃して、たくさんの人に、非難されました。みんなは彼は、その皮膚病を患った人と見て、みんなは彼から遠く離れました。でも今はみんな彼と良い関係を回復しました。ヨブの失ったことすべて回復されました。さらに神様は彼の財産も2倍にされました。一章の数量、まあ、彼の、財産と比較してみてください。神様は今、彼に
羊1万4000匹、ラクダ6000頭、牛1000匹、ロバ1000頭、まあ、一生の数字と逆すると倍になったんですね。まあ子供たちは10人は変わらないです。その、10人の子供は、非常に素晴らしい。特に3人の娘はすごく尊ばれるもの、すごく美しいものです。ここでは神様をヨブを、義人として表しました。ヨブは神様によって祝福されます。これは神様によって祝福されましたものです。神様によって、祝福されることです。彼に報いであること、彼に、その、報いであることではありません。つまり、ヨブを苦しむこと、あるいは、ヨブは神に仕えることは、それは神様が報いてあげることではなく、私たちしもべとして、神様に仕えることは当たり前のことです。ヨブはしもべなのに、なので、神様がヨブを使わせてサタンとの戦いに差し出されるのは、それはヨブの立場として、従順するのは当たり前のことです。報いを得ることために、従順することではありません。皆さん、コワーカーとして、給料いくらがあるから、私はそれをやりますとか、そういう態度ではありません。で、ボランティアの、コワーカーの立場といっても、あなたがじゃあ、ボランティアでやっているから、牧師先生、私に感謝、実感も感謝しなければなりませんと、こういう態度を持ってはいけません。それはあなたが神様に使えることです。誰でも神様に使えるその値打ちはありません。私たちみんなただの罪人です。あなたはもともと罪人で神様に喜ばれられないものです。しかし神様のキリストの恵みによって、神様のお選びによって、あなたは神様に使えることができます。ですから、あなた自分のことを誇ってはいけません。私たちはへりくだって神様に奉仕しなければなりません。人々の称賛がなくても、それが人々の問題ではありません。もしあなたが人々の称賛、あるいは人々の認めが必要であれば、それがあなたの問題です。もちろん私たち人間としては人々の称賛が必要ですね。でも私たち自由でなければなりません。自分が自由で、あなたを褒める人も自由であることです。私たち神様を信じて、神様は祝福されます。祝福してくださいます。神様は私たちの関係を祝福してくださいます。すべて良い関係を祝福してくださいます。さらに神様はヨブの年を祝福してくださいます。彼は今70歳として、彼はさらに140年を生き、もっと2倍を、生きることができました。もし神様は私の年を2倍にしてくださったら、私、欲しいけれども、どのようにすればいいか、でも神様に条件をつきたいですね。私に示してください。神様よ、私の子若たちももっと、140年を与えてください。私一人だけでは意味ないですよ。私はコミュニティなければ意味がないですよ。私たち皆さんのことをいなければ意味ないですよ。ですから神様はヨブのコミュニティを与えてくださいました。教会の皆さん、この命のコミュニティを神様が与えてくださったものです。もっと大事にしなければなりません。私たちは喜んで神様の前に使いましょう。私たち勇士のように腰に帯を締めましょう。暗闇の中で私たち登っていきましょう。神の心の中に歩みましょう。たくさんのことは私たち理解できませんけれども、
私たちを命の木に神様はさせました。どのように歩めばいいか、どのようにあらゆるところで命の木を植えるか、どのように命を繰り返させることができるか、私たちは知りません。どのように子どもたちの命を神様の似姿に似るようにさせるか、私たちは分かりません。でも私たちは立ち上がります。勇士のように腰を締めます。腰を帯に締めます。暗闇の中で私たちたくさん分からないですけど、私たちつけて歩みましょう。あなたの御心のに向かって歩みましょう。あなたの御心を必ず成就していきます。あなたは不可能なことはありません。私あなたに信頼します。私たちは戦いの花嫁のように荒野から出てあなたに向かって歩みます。神様、私たちのことを助けてください。これが呼ぶ気、私たちに与えてくださったメッセージです。アメン。主が私たちを助けてくださるように。これで今日のメッセージを終わります。兄弟姉妹の皆さん、立ってください。神様に応答しましょう。創造の主に応答しましょう。
皆さん手を挙げてください。主、私たちの祈りです。私たちはかつてあなたのことを聞きましたが、今自分の目であなたを見ました。主、賛美します。あなたは不思議な神です。あなたは創造されたお方です。私たちは創造された方です。感謝します。主、私たちはかつて耳であなたのことを聞きましたが、しかし今私の目であなたを見ました。主、あなたは私たち創造されたものです。私たちの人生にあなたは全て支配されたこと感謝します。皆さん、神様を創造主であることを賛美しましょう。私たちの全ての人生の体験、高いところでも低いところでも、全て主の御心であることを主を賛美しましょう。主のご臨在を感謝しましょう。主、あなたはすべてのことを支配されます。万物あなたを見ている中にいます。私たちあなたの御前に来てあなたを恐れます。主、この世界ある前にあなたはおられました。あなたは始まりで終わりであること、あなたの御心、誰でもどのことでもあなたの御心を定まけることはできません。あなたは素晴らしい不思議な主です。主はあなたを賛美します。あなたは唯一のことである私で心の中に認めます。主はあなた、私、そして彼、あなたは私の人生に一番高い位置におられるお方です。賛美します。主は私たちあなたの中に降参します。主は私たちあなたが素晴らしい偉大な方であることを私たち認めます。主、あなたは偉大な方、素晴らしい方ですけれども、私たちは苦難の中で、試みの中で、試練の中では、私たちいつも間違った立場を立ってしまいます。主は私たちのことを許してください。憐れんでください。今日私の皆さん、あなた今苦難の中に、あるいは試練の中にいるではないでしょうか。あなた、会員者と良い関係を持っていない人、ステージの前に進み出てください。あなたはたくさんのことわからないですけれども、会員者と関係は今悪くなっている、その人たち前に出てきてください。もしあなたは今困難に直面しています、苦難に直面しています、試練に直面しています、あなたは人間関係問題にある、神様の憐れみが必要ですけれども、皆さん神様の御前にひれ伏しましょう。膝をまつきましょう。主、私たち今あなたの御前に来ます。私たちたくさんのこと分かりません。でも私たち間違った立場を立ってしまいました。私たち間違った立場を立ってしまいました。そう、あなたは私たちを勇士として戦いに使わせてくださいました。しかし私たち自己義で、なぜあなたこのようなことを
怒るのを許すかと私たちは裁きます。私たちは人々にのことを裁きます。私たちはこんなことを怒るのは私たちの人生に益であること、私たちは理解できませんでした。兄弟姉妹の皆さん、今神に罪を告白しましょう。主は私たちのことを許してください、憐れんでください。試練の中で試しの中で私たちは死の御前に降参しなければなりません。私たちはあなたの恵みを求めなければなりません。主は私たちに語ってください。主は私たちのとかあなたのに認めます。イエス様、私たちのことを許してください。私たち人々を訴えるし非難します。私は自分が正しいと思います。権威者、あなたはなぜこのようなことをしたのか、なぜあなたは分からないのか、なぜあなたのことを私のことを聞かないかと私たち思います。私はいつも権威者を裁きます。そして権威者から遠くなる、あなたの関係も遠くなる。主、私たちのことを許してください。私いつも自分のことだけ見えます。許してください。私たちは罪人の中にとどまります。イエス様、私たちのことを助けてください。イエス様、私たちのことを許してください。私たちは間違った立場に立ってしまいました。私たちはマーケットプレイスの権威者に対して、あるいは神様に対して、私たくさんのことは分かりません。私は自分が一番正しいと思います。私自公義、私は自分が正しいと思います。私自分がまっすぐな人だと思います。なぜあなたはこんなことをやるか。でも権威者があなたによって設けられました。私たちは権威者の決断が愚かなものだと、彼らは私たちのことを分からないと、なぜこんなことを決断をしたか。私たちはいつも間違った立場を立ってしまいました。私たちは自分が正しいと思います。許してください。私たちの思い、私たちの考え方、いつも人々を裁きます。私たちは彼らの関係壊れてしまいます。そしてあなたとの関係も壊れてしまいました。主を許してください。私は自分のことを避けすみ悔いてます。主は私たちを照らしてください。私は自分がただの人間であることを分かるように、権威者の 前で私たちは服しなければならないことを知るべきです。主は私たちも自己中心であること、自分のことを悔います。私たちはいつも人を非難することを悔います。主は私たちのことを許してください。今悔います。主はもう一度チャンスを与えてください。特に中国お正月前に私たちを照らしてください。私たちこの日あなたの御前に来て、もう一度自分の罪のために今あなたに述べます。主を助けてください。天の父、今あなたに呼び求めます。私たちいつも自己中心で自分の利益を先に来ることすみません。私たちも権威者が私の言葉を聞かない、私たちの感情、私の利益を守ってくれないと思います。私たちの心は非常に不平で、自分の感情を抑えて突然爆発してしまいます。私たちは家族のメンバーに対して、子供に対して、私たちの感情を彼らに爆発します。そして関係が壊れて、関係遠くなります。私たちさらにコミュニケーションに拒絶して、全く応答しません。それは私たちが間違ったことです。
私たちはあなたに罪を犯しました。人々に権者に罪を犯しました。主を許してください。主は私たちあなたの御心を分かりません。私たちいつも自分の立場を持って物事を見てしまいます。権威者の御言葉は私たち受け入れません。私たちの苦境の中に権威者なぜ私たちのことを守ってくれなかったのかと思います。主よ、でも私たちみんなあなたに、あなたの民です。私たちただあなたの祝福だけ欲しい。たくさんのことに対して私たちは非難ばかりしてます。裁くばかりしてます。私たちの言葉が正しいと思います。なぜ相手が私にこのように扱うのかと、私はたくさんの裁きの言葉を言います。主、あなたの深い御心を私たちは尋ねもしないし理解できません。試練の中に私たちは苦しい。なぜ友人が私このように扱ったのか。主、私たちは裁く者の立場立って人々の罪を裁いてしまいます。私たちは自分のことを裁きません。変異者、私のことわからないと。主、私たちあなたの御前に悔い改めます。主、私たちの裁いた言葉取り除いてください。兄弟姉妹、もしあなたが今神様によって照らされるならあなた人間関係悪いであれば、あなたは許すことできないならば、あなたは暗闇の中にあるであるならば、今声を出して神様の許しを求めましょう。主を許してください。主よ、今あなたの御前にもう一度へり下ってあなたに言います。私たちは知識のない人です。私たちは力のない人です。自分を救うことはできません。主よ、今あなたの御前に来て私たちへり下って降参します。もう一度私たち認めます。あなたが私たちの主であることを認めます。主、感謝します。あなたはたくさんの人々から私たちを選びになりました。私たちあなたの御心の中にあります。主よ、主よ、今あなたの御前にひれ伏します。主よ、もう一度力を与えてください。あなたを信じる力を与えてください。あなたを仰ぎ見ることを力を与えてください。主よ、私たち勇士のように勇士のように出て行くものになりますように。私たちは腰に帯を締める勇士になるように、サタンの前に振り得るそのような戦士ではありません。主を助けてください。主を助けてください。あなたの御言葉は私たちの霊の中に入ってください。
あなた真理御言葉、帯のように私たちの腰に締めてください。私たち勇士になりますように、あなたに信頼して、ただあなたを見るように、ただあなたの御心を尋ねるように、主、感謝します。主、私たちを支えてください。コワカーの皆さん、先に立ってください。コワカーさん、皆さん立って、そして兄弟姉妹を支えて立ってください。支えて立ってください。私たち立った後に真理を持って腰に帯を締めましょう。私たちは神の中に勇士のようになりましょう。コワカの皆さん、席にいる兄弟姉妹を支えて立たらせてください。私たちはへりくだる態度で腰を締めましょう。皆さん、今腰に帯を締めましょう。手を挙げて祈りましょう。私たち友人のために、信仰のために、ある変者のために祈りましょう。彼らが私たちに言葉で、裏切ったかもしれない、彼らが私たちに悪い言葉をさばいてくれたかもしれない。彼らのために祈りましょう。私たち神様の恵みを持って、神様に彼のために祈りましょう。彼らも神様の御心に入っていくように祈ってあげましょう。神様は私たち勇士になりなさいと、腰に帯を締めなさいと語ってくださいました。ヨブにの立場だったら、サタンに戦いなさいと神様は言われました。たくさんのことは私たち分からないですけども、私たちは神様を信じましょう。神様は生きている人の神です。死んだ人の神ではありません。ヨブ記を最後のところを読んで、彼は、10人の子供が亡くなったから悲しく続けるのか、それでも楽しいでいなければならないでしょうか。私は関係を大事にする人です。亡くなった10人の子供たちはどうでしょうか。神様は言っておられます。私は生きている人の神です。神様は御心があります。その10人の子供はまだ生きていますよ。みんな神様に向かっています。その10人の子供も神様に向かっています。ですから皆さん、私たちは勇士のように腰に帯を締めましょう。
皆さん座ってください。私たち人間として、人間、ただの人間であることをしなければなりません。あなたは長い間立つことはできません。寝ないともいけない、ないですね。皆さんよく感じてください。椅子はあなたの重量を支えることができます。私たち皆さん支えることが必要です。支えてもらうことが必要です。私たちは人間、ただ人間であることです。神ではありません。皆さん目を閉じてください。神様は生きている人の神です。神様はあなたを支えてくださいます。あなたが神様を支えていることではありません。私たち今椅子の上に座っています。よく感じてください。神様が今あなたを支えておられます。まるでヨブは嵐の中で神が包んでくださいます。神様がヨブを支えてくださいます。神様はヨブを差し出して戦いに使わされました。神様は最後の責任を取りますよ。あなたは神様のことを信じますか？私たちは神様のことを信じなければなりません。あなたは手放すことはできますか？あなたはこの世界を支えていますか？それとも神様が支えてくださるのですか？神様は今あなたに聞いています。あなたの腕は自分のことを救うことはできますか？あなたの腕は自分を引き上げることはできますか？できませんよね。あなたの腕はこの世を救うことはできますか？できません。神様ができます。主よ、あなたに対しての信頼、信仰を私たちに与えてください。あなたに信頼の中で私たちは勇士のように腰に帯締めます。あなたの御心を成就していくように頑張ります。あなたはすべてのことをできます。あなたのご計画は不可能ではないです。主よ、私たちの言葉、私たちの言葉をあなたの御心を暗くするようなことをしないように、私は常に感謝を持って、常にあなたに信頼して、あなたに委ねます。あなたは全知の主です。私の世界の中で主よ、あなたが主になりますように。私が主ではありません。主よ、私の家の中で、私と家族の関係の中に、すべてあなたの祝福です。私のはただの被造物である。あなたは創造主である。私はあなたのことを信じます。私は安らぎを持ってここで座ります。あなたが神として神を見ます。神であることを私は見ます。主を御心を成し遂げられますように、私たちはあなたの御心に従順します。私たちは平安の年ありますように、憩いできますように、私たちは力を得るように、イエス様の御名によって祝します。皆さん、良いお年を過ごしますように。これで今日のモニリオージュを終わります。